皆さん、ごきげんよう。上川かおりんです。ヤフー知恵袋を見ていたら、下記の質問がありました。今回は、こちらの質問にお答えしたいと思います。それでは、早速行ってみましょう。質問1、YouTube で、字幕が全く正しく表示されている動画があります。途中省略。もしかして、アップロード者がアップロード後に手作業で字幕を修正することができるんですか？もしそうならば、その方法を簡単に教えてください。よろしくお願いします。以下省略。2023年1月9日ということなんですが、私は以前に iPhone だけで YouTube の字幕をつける方法を投稿しておりますが、ちょっと状況がいろいろ変わってきましたので、今回再度日本語で説明したいと思います。まず最初に、現在のところ、スマホだけで字幕を修正するためには、iPhone から YouTube スタジオにアクセスして字幕を修正することは一応できるんですが、残念ながらタイムスタンプを修正することが iOS14 以降できなくなっています。なので iPhone のみで YouTube の自動生成の字幕を修正するためには、完璧な字幕ファイル SRT を別のアプリブリューで作成して、それを iPhone から YouTube スタジオを使って YouTube にアップロードするという方法を取る以外に道はありません。大きな流れを簡単に説明すると、まず文字起こしについては、最近 YouTube の文字起こし自動生成の精度が極めて良くなってきています。なので、1、YouTube の自動生成の文字起こしをテキストとして取得する。それを2、メモアプリで誤字脱字を修正し、文節に分ける。それを3、字幕作成アプリ、View に取り込んで、タイムスタンプをつけて字幕 SRT ファイルとして保存する。実はViewにも文字起こし機能はあるんですが、レベルが低すぎて使い物にならないんですよね。なので、タイムスタンプをつけるためだけにViewを使用しています。それを4、iPhone で YouTube スタジオから YouTube にアップロードするという流れになります。それでは、具体的な作業を説明しましょう。1、文字起こしをテキストとして取得。1、サファリまたは Chrome や Edge を起動してデスクトップサイトにします。2、右下の点々点をクリックして文字起こしを表示をクリック。3、右上の縦の点々点をクリックしてタイムスタンプ表示を切り替えるをクリック。4、タイムスタンプが消えますので、文字起こしされたテキストを範囲指定してすべてコピーします。下から範囲指定すると楽にできます。しかしこのままでは変なところに開業マークが入っていますので、開業マークを一旦すべて削除します。5、みんなの知識便利帳の開業の削除のサイトを開いてテキストを貼り付けて開業を削除するをクリック。結果を選択するをクリックしてコピーをクリックします。2、これで開業マークはすべて削除されましたので、これをメモアプリに貼り付けます。メモアプリはリキッドロジックを推奨します。これは開業マークを見えるようにするためです。このアプリで誤字脱字の修正、文節分けをしていきます。まず1行の文字数、行数を好きなように決定します。私は1行22文字。1文節の行数2行つまり1文節44文字までにしています。このためには画面でも1行22文字で行が変わるようにリキッドロジックのセッティングを開いてフォントサイズを17にします。これで画面を見ながら文節分けがしやすくなりますね。この文節分けが自動翻訳をうまくさせるためのコツとなります。つまり英語に翻訳した時にその文節内で意味が完結するか、英語にした時に翻訳できるかということを考えながら文節を分けていくことです。例えば短い一文であれば主語と述語は一文節にします。長い一文は主語と述語の分かれ目で文節を分けます。そのようなことを考えながら一文節を2行以内に収めてください。なお、なぜ2行に収めるかというと、これは3行では見づらいからです。そして文節と文節の間は1行以上必ず空行を入れてください。それは開業マークが文節を分ける命令となっているからです。空の行を入れなくても開業マーク一つあれば基本文節は分かれるんですが、1行の最後に開業マークが入っていない時のミスを防ぐためです。間違えないようにわざと空の行を入れて
開業マークを2つ以上入れています。私は空の行を2つつまり開業マークを3つ入れています。逆に1行の最後に意図しない開業マークが入っている場合も要注意です。意図しないところに開業マークが入っていると、そこで文節が分かれてしまいます。これは目で確認するしかありません。ご注意ください。誤字脱字を修正して完成です。3、ブリューでタイムスタンプをつけます。1、ブリューを起動して仮の文字起こし、タイムスタンプをつけてください。2、左上の3本線をクリック、原稿を読み込むをクリック。3、入力欄に2で作成したテキストを貼り付けてください。4、完了、確認をクリック。以上でメモアプリで作成した原稿にタイムスタンプがつきました。しかしこれだけではまだ完成ではありません。タイムスタンプがまだ微妙にずれているところがあります。BGM が入っている動画だとこのズレが大きくなる時があります。また主に文節の頭が英語だったり数字だったりした場合に発生しやすいです。慣れてくると文節の頭の部分だけ確認するだけでずれた箇所を見つけることができます。クリップ結合、クリップ分割、ワード分割を使用して修正してください。5、タイムスタンプの修正が完了したら右上のアイコンをクリック、字幕 SRT をクリック、エクスポートをクリック、ファイルに保存をクリックして任意の場所に保存してください。以上で完璧な SRT ファイルが完成しました。これを YouTube にアップしていきます。4、YouTube スタジオでアップロード。Safari または Chrome、Edge で YouTube スタジオにアクセスします。https studio.youtube.com この時 YouTube スタジオアプリをお試しくださいと出たらアプリを取得ではなくその下のグレー表示になっているスタジオに移動をクリックしてください。 YouTube スタジオに移動したらすでに動画をアップロード済みとして説明しますが字幕タブをクリックしてください。自動生成の字幕があってもそれは使いません。言語を追加をクリック、日本語をクリック、追加をクリック、ファイルをアップロードをクリック、字幕のファイル形式が出てきますのでタイムコードありを選択して続行をクリックするんですがちょっとここにトラップがあります。続行をすぐにクリックしても開きません。私はこのトラップを解くために2年かかりました。なんと続行を押すまでにしばらく1分ぐらい待ってから押すとなんと開くことができます。このトラップが解けた方はファイルを選択をクリックして R3 で保存した SRT ファイルを指定してください。右上の公開をクリックして完成です。日本語字幕がついた段階で他の言語に自動翻訳することができるようになります。続けて言語を追加をクリック、英語を選択して追加をクリック、自動翻訳をクリックして公開をクリックすれば完成です。他の言語もつけることはできますが、英語の字幕さえつければ、あとは YouTube が20カ国語に自動翻訳してくれます。自動生成字幕は必要がなくなりましたので、削除または公開停止にしてください。なお、削除にすると、またしばらくして字幕がついてくることがあるので、公開停止にした方がいいようです。以上で全てが完成です。長くなりましたが、実際の作業は、誤字脱字の修正と文節を分ける作業が一番面倒です。もともと喋った原稿があるのであれば、YouTube の文字起こしを使用する必要もありません。その原稿を文節分けすればいいだけなので、とても早く字幕をつけることができますね。皆様もぜひお試しくださいませませ。以上です。